さらに上質、一層洗練。ニューフィエア 75V3。バージョンアップを重ねるごとにその質感はアップし、日々のタスクや作業の高揚感を高めてくれます。ニューフィーらしい遊び心は健在です。ロータリーエンコーダーを選ぶのかスイッチにするのか、打鍵感も音もひときわ進化したニューフィーエア 75V3。はい、ということで皆さんこんにちは。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。キーボードは文房具山カフェです。今日はですね、こちらです。ニューフィーエア75バージョン3ですね。こちらレビューにニューフィーさんから送っていただきました。ありがとうございます。ニューフィーエア 75V3 はロープロファイル 75% コンパクトメカニカルキーボードということで Mac、Windows 対応、それから有線無線対応、そしてキーマップ変更対応というね、元々のニューフィーエア75の基本スペックは同じなんですけども、実際にはですね、かなりの進化を遂げているわけですね。で、早速見ていく前に、チャンネル登録まだの人はね、ぜひチャンネル登録をお願いします。それからコメントいただけるとめちゃくちゃ嬉しいので、コメントとかね、質問をぜひお願いします。で、詳細は概要欄に貼っておきますので、チェックしてみてください。それでは行ってみましょう。まずは同梱物のチェックですね。USB-C to A のケーブル、キーキャップキースイッチ引き抜き具、交換用のキーキャップ、ロータリーエンコーダーパーツ、ロータリーエンコーダー交換用のドライバー、そしてクイックガイドですね。V1 の時についてきた可愛い女の子のシールとかは今回ないので、期待していた方はご注意ください。まずはですね、本体について見ていきましょう。本体ですね、こちらフレームがアルミニウムということで、ニューフィーらしい可愛らしさっていうのはそのままで、かなりね、質感が上がっているのかなと思いますね。これはもしかしたらこのキーキャップの配色とかっていうのも影響あるかもしれません。で、この角のね、R 部分ですね、こちらは優しい感じで、MacBook と完全一致ということにはならないんですけども、Apple 製品とね、調和する感じになりますね。どこかですね、ティーンエイジエンジニアリングのアイテムとの組み合わせというのもマッチするような佇まいなんじゃないかなと思いますね。本体カバーですね、ABS でできていて半分透明ということで、ニューフィーらしさももちろんね、感じられるわけですね。初代ニューフィーエア75はポップな感じでしたけども、バージョンアップを重ねることに、さらに上質、一層洗練みたいな、そんなね、言葉がね、似合うんじゃないかなと思いますね。本体後ろには USB-C コネクター 2.4GHz アダプターの収納、Mac、Windows の切り替えスイッチ、そして有線無線の切り替えスイッチがあります。本体底面には2段階調整できる角度調整の足があります。そして滑り止め用のゴムもあります。このゴムは孫子スタイルというね、いわゆる MacBook の上にちょうど乗せて使うことができるような感じの溝があるので、すごくね、Mac との調和はね、バッチリじゃないかと思いますね。RGB ライトも見ておきましょう。本体の左右には RGB ライトバーがあります。RGB パターンの設定によってね、心地よく光るというのは今までのニューフィーエアシリーズと同様ですね。バックライトの変更は FN キーとカーソルキーなどの組み合わせで行います。レイアウトは 75% コンパクトということで、点キーが省かれていてカーソルキーが本体部分と一体化されているレイアウトですね。で、このレイアウトはコンパクトさと機能性を両立させた大変人気のあるレイアウトなんだと思いますが、一方で、進行上の理由で一番右端の列は許さないぞという方もいらっしゃるんじゃないかと思いますね。で、この右端の処理ですね。どうせだったらね、いっそのことを例えばもうキー配置しないとか、もしくはエンコーダーを複数配置しちゃうとか、みたいな案っていうのも、実際ね、そういうことやってるキーボードもありますし、そういうのもあっても面白いのかなと思いますね。特徴的なのはですね、右上の部分ですね。ここにはですね、実はロータリーエンコーダーとスイッチのどちらかを選択可能ということなんですよね。で、開封時はスイッチが設定されていますが、ネジ1本で交換可能です。
周りのキーキャップをまず外すんですね。で、そうすると右上のところがですね、ネジが見えてきます。で、このネジを付属のドライバーで外すわけですね。で、外したら、ロータリーエンコーダーのパーツを入れて、再度ネジを締めて終わりです。で、こうすることで、ロータリーエンコーダーがつくわけですね。非常にね、簡単です。あれキーボード太郎さんからだ。キーキャップとか、スイッチとかはどうですか？打鍵感がめっちゃ気になります。はい。キーキャップですね。キーキャップは PBT ダブルショットでできています。基本的な形状は V1、V2 と同じと思われますね。スフェリカル形状といって、キートップが球状に凹んでいるような形状なんですね。で、この凹み具合が指の腹にね、ちょうど収まりよく快適な打鍵フィーリングをもたらしてくれるわけです。最初にセットされているのは Mac 用の刻印のキーキャップですけども、もちろん Windows 用の刻印のキーキャップも付属しています。スイッチですね。スイッチはね、3つから選択可能になっていますね。リニアスイッチのレッドナノ、それからタクタイルのブラウンナノ、そしてリニアスイッチのブラッシュナノっていうのかな。他にですね、今回、ニューフィーさんからリニアスイッチのシルバーナノというのも追加で送っていただきました。で、それぞれのスペックについては、ちょっと表をね、見ていただきたいんですけども、あとはね、それぞれの打鍵音についても後でチェックしていきましょう。で、今回僕はですね、レッドナノというリニア軸を選択しております。赤色スイッチとしては 45GF という、標準的な荷重負荷ですね。素材はですね、ポム製になっております。スイッチ同士がね、擦れる部分も引っかかりが少なくて、滑らかな動きを、実現するっていう特徴そのままスムーズなストロークを感じることができると思います。で、打鍵感はですね、これはかなり上質ですね。雑音は極めて少ない。で、このルブの感じがちょっとね、指や音で伝わるような感じもあるかなと思います。で、ストロークはちょっとだけ粘り気を感じるけども、気持ちよく沈み込むですね。で、そして、底付き時の打鍵感っていうのかなは、しっかりと感じるんですけど、PC プレートとガスケットマウントでこれできているので、受け止め方が優しいっていう感じですね。正直ですね、最近のロープロファイルメカニカルキーボードはですね、このスイッチと、それから本体、筐体とのマッチングが、すごく良くて、期待を上回るフィーリングをもたらしてくれるわけですけど、この今回のニューフィーエア 75V3 もですね、もちろん、正直ですね、期待以上っていうかもうびっくりした。この Air75 なのかという感じですね。いや、かなりね、これレベルが上がってると思います。スイッチをね、ブラウンなのに変えてみます。ちょっとこれ36個しかないので、メイン部分だけね、変えていこうと思います。ブラウンなのです。
ブラッシュなのに変えていきます。ブラッシュなの。おほほ。シルバーなの。シルバーなの。はい、ちょっと簡単に解説じゃないですけど、やっておくと、今、キーに応じて入れてます。ここ赤軸、茶軸、それからブラッシュ、そしてシルバー。ここが赤軸、茶軸、ブラッシュ、シルバーです。で、やっぱり赤軸は普通の一般的な赤軸の感触ですね。で、ブラウンは 50GF ですけど、思ったよりは重く感じた。あと、場所によってはちょっと若干フィーリングは変わってきますが、いいかも。このタクタイルは気持ちいいな。でも言うほどこの型っていう途中で来る感覚は少ない気はしますね。そして静音が好きな方はブラッシュ一択じゃないでしょうか。このなんていうの、かなりいいですね。42GF だから赤軸よりは若干軽いのか。そしてこのシルバーナノですね。これは本当に軽いです。だからスピードで打ちたい人はこのシルバーナノがいいと思いますが、音はこの赤軸ね、レッドナノと非常に似ている感覚で、37GF なのでかなり軽くなっているんじゃないかなと思いますね。はい。キーマップ変更についても見ておきましょう。新しくなった Newfie.io というウェブアプリで設定します。一般的なキーの設定、RGB の設定、そしてマクロの設定はもちろん、タップダンスという一つのキーにタップ、単押し、ホールド、長押しの機能を割り当てることも可能です。これによって、長押し時はレイヤーの切り替え、単押しで通常キーのような設定も可能になるようですね。僕が今確認しているアプリは、ベータバージョンとのことなので、製品版登場時は機能が変更になる可能性があります。基本的な考えは、初代から貫かれているかなと思いますけども、着実な進化ですね。着実な進化。予想を上回る進化と言ってもいいかもしれません。質感高いアルミニウムのトップケース、アクセントの効いたサイド RGB ライト、そして何よりも入力していて気持ちのいい打鍵感と打鍵音。毎日の仕事や趣味にぜひね、手元に置いておきたくなるキーボードの一つだなというふうに思いました。で、一方気になる点もあるわけですよね。それはですね、重さです。これカタログスペックから拾ってますけども、V1 がですね、523g ですね。で、V2 が 598g。そして今回の V3 がですね、724g ということで、初代から考えると約 200g 上がってる、重くなっているわけですよ。もちろんね、ある程度の重さっていうのは、安定した打鍵フィーリングをもたらすためには必要なわけですよ。
なので、持ち歩きを検討している方は、この辺もね、検討事項に加えてほしいかなと思いますね。それからですね、僕が確認している限りですけども、現状は技適マークを確認できていないので、メーカー確認したところ、日本語版は技適取得済みで、リリース時期については公式ウェブサイトでお知らせするとのことでした。はい、ということでお値段です。動画編集時点ですね、2025年6月14日時点では、プレオーダー中で予約受付中ということですね。レイアウトも US レイアウトや JIS レイアウト、いわゆる日本語レイアウトも選択できます。ただし、JIS レイアウトのプレオーダー期間は6月30日からということになっているわけですね。お値段はですね、$139です。これはですね、正直安いと思う。ただ、さっきも言ったけど、その最近のロープロファイルメカニカルキーボードの質の良さと値段設定がだんだんバグってきてる感じがあるので、でも買いやすい価格にしてきてるなと思いますね。で、僕のクーポンコードを入力するとですね、$10割引になりますので、ぜひね、気になる方はチェックしてみてください。それからこれ本体の他にも、追加キーキャップとかキーボードケースのフォリオなんかもね、あるので、今のこのプリオーダー期間中は 30% オフということなので、ぜひね、気になる方は概要欄にリンク貼っておくので、チェックしてみてください。ということで、次の動画でお会いしましょう。さよなら。